この問題は、誘導電動機をインバータで、駆動する場合の回転速度を求める問題です。それでは問題を見てみましょう。まず収容電源でインバータで周波数を変えます。ここで、ここの周波数ですね、これ3本線があることをこういうふうに書きます。ここの周波数を 66Hz にしたとき、はい、ここの回転速度はいくらになるでしょうかっていう問題です。いいですね。ただし、滑りは S イコール 5%、 すなわち 0.05 であるということが与えられています。はい、それでは解いてみましょう。問題を見てこのような図を書けることが大切です。はい、ここで、まず言えることは同期速度、いいですね、この固定子のところで回転磁界が回る速さ、はい、同期速度 ns としておきましょう。そうすると、はい、同期速度 ns は P 分の、P は極数ですね。P 分の 120F となります。したがって、P 極数は、これ見てください。6極ですね。6極です。はい、120。はい、この電動機の一時周波数は66です。はい、こういうふうになりますから、これは、1320回転になります。いいですね。はい、したがって、この回転子が回転する速さ n、はい、回転速度 n は これは、同期速度よりも滑りの分だけ遅くなってしまう。1-s となります。いいですね。これも公式として覚えておくと便利です。そうすると、これはイコール。はい。いくらになるかというと、1320。はい。かける、括弧、1-0.05。そうすると、ここは 0.95 になりますから、いいですね。この回転速度は1250。4回転ですかね。はい、こういうふうになります。はい、これがですね、この問題の解き方です。ここで、VF イコール一定制御って書いてますけども、一般の汎用の電動機をインバータ制御する場合、VF イコール、一定、すなわち、トルクが一定、それからここで生じる回転磁界の時速を一定にするために、一般に VF 一定制御が用いられています。解き方はですね、普通の誘導電動機の回転速度を求めるのと全く同じ方法で求めることができます。